皆さん、日本詩吟学院楽譜会新大阪楽譜会の皆さん、どうもありがとうございました。そして最後までお付き合いいただきました大勢のお客様、本当にありがとうございました。出演者スタッフ一同心よりお礼を申し上げます。本日の公演はこれで終了いたします。ご清聴ありがとうございました。足元お気をつけてお帰りくださいませ。本当にありがとうございました。